これ超ないんですけど。気になってたんですよ。美味しかった。綺麗ですね。綺麗ですね。紅葉してる。いや、綺麗ですね。最高。ここ実はリベンジに来ました。以前来た時は前日に日本酒を飲みすぎまして、二日酔いで来たのに、二日酔いにもかかわらず美味しかったんですけど、やっぱりちょっとお腹空いた状態で食べたかったんで、いや今日はお腹空いた状態で二日酔いでもないので最高でした。いや最高ですよ。お魚最高。いや、ここも実は来るのも初めてじゃないんですけど、時間が前もなくて、今日は登りたいと思います。いやー、綺麗かな。やっぱ天気最高だ。
が到着してドアが閉まります。1階です。上に参ります。この今のエレベーターなんと無料でした。うわすごい意外ね。しかも自転車も渡れる、ね、手押しで、めっちゃいいな、最高。いい橋。最高でした。最高。最高。お天気も最高。立山連峰は雲に入ってますけど、最高ですよ。最高。今から橋を渡ります。すごい。綺麗。
にこれ超汚いんですけど、魚いっぱい。これもう綺麗だけど、なんかそれどころじゃないね。怖い、早く無理無理無理怖いわ。ちょっと高いところ結構苦手なんで、高いとこダメだね。雲隠れです。